簡単にできるハードディスクの寿命を伸ばすための3つの方法。ハードディスクは消耗品です。でもちょっとした工夫で寿命を伸ばすことができます。1つ目、振動や衝撃を与えない場所に設置してください。動作中のハードディスクに振動が加わるとディスクが傷つきやすくなります。2つ目、温度管理を意識してください。高温になる場所を避けて、パソコン内部のホコリを定期的に掃除して配列を良くしましょう。3つ目は、不要な電源のオンオフを減らしてください。起動時はハードディスクに最も負荷がかかります。この3つを意識するだけでハードディスクの寿命は確実に伸びます。もしもハードディスクが不調でデータを取り出したい場合はご連絡ください。全力で復旧作業を行わせていただきます。